になりわたる日独伊同盟の外貨。11月20日ハンガリーの同盟参加に続いて23日ルーマニア、翌24日スロバキアの参加調印を終わりました。率先して同盟陣営に参加したハンガリアは鉄血ホルティ摂政に率いられて、早くよりナチスドイツと歩調を合わせ、全大戦に失ったルテニア、トランシルバニア等の旧領土を回復、全国民一致して国力の拡充に努め、世界正義の帯同を爆心する新鋭国家であります。これに遅れること3日、バルカンの宝庫ルーマニアも三国同盟の列に加わる。由来この国は久しく新鋭派によって国政を支配されてきましたが、世界情勢の変遷とともに危急存亡の断崖に臨み、アントネスコ首相は断固国論を統一して三国同盟の代理総実現に協力を誓いました。さらに翌日、枢軸同盟はバルカンの新興国家スロバキアを迎えて、英米はじめ旧体制国家軍に大衝動を与えました。昨年3月、チェコスロバキア解体とともに独立国家として成立したスロバキアは、スカ首相以下全国民挙げて明報ドイツと協調、順調な発展を遂げつつあります。かつてスロバキアを加え、同盟国家実に6カ国、政教を圧する大進軍は開始されました。この喜びに東京アダムのルーマニア公使館では、フロンドール代理公使ランドレスコ大佐らがヨーロッパ地図を前にして、はるかに祖国に思いを馳せました。同じ東京麹町のハンガリー公使館は激励と祝電の山にうずまり、会員一同八切れんばかりの喜び方で、杯を挙げて新しき時代を担う盟友各国の将来を祝福しました。なお、ギガ公使は包みきれぬ感激に興奮しながら、三国同盟参加の喜びを語り、日本とより緊密なる親善関係を結んで、アジア並びにヨーロッパの新しき秩序建設に協力し、世界平和のより速やかなる確立に誠心誠意邁進すべきことを力強く宣言しました。Szeretnék a magam részéről is, mint Magyarország tokiói követe, kifejezést adni őszinte örömemnek a felett, hogy ezzel is szorosabbra fontuk a bennünket az európai nagyhatalmakhoz és a testvér japán néphez fűző meleg baráti kötelet.